ストレア、今時間あるか？キリトだ。どうしたの？デートのお誘いなら大歓迎だよ。いや、お祭りに行こうと思ったからストレアも一緒にどうかと思ってさ。なんだ、やっぱりデートのお誘いじゃない。キリトから誘ってくれるなんてすごく嬉しいな。そうか、喜んでくれたならよかったよ。それじゃあ着替えてくるからちょっと待っててね。さすがストレア、ちゃんと浴衣を用意してるだなんて準備万端だな。わあ、すごい、いっぱい人がいるね。期間限定のイベントだからな。普段は本土側に拠点を置いているプレイヤーたちも集まってきてるみたいだ。ねえねえキリト、お店がたくさんあるよ。見たことないのばっかりだね。あれって何を売ってるの？あれはお好み焼きだな。日本のお祭りでは定番の食べ物だよ。世界観的にはどうかと思うけど、それを言い出したら SAO にもラーメンみたいなものがあったしな。細かいことは気にしない。そうだな、そもそも浴衣があるくらいだし。あ、あれは？あ、そこにあるのも気になるな。うん、あれは。ねえねえキリト、向こうの方にあるやつは？あっちに見えるのはなんだろう。なんだか面白そうだよ。そんなに一度に聞かれても答えられないぞ。とりあえず屋台を一軒ずつ回ろうか。うん、キリト、エスコートよろしくね。ストレア、両手にそんなに抱えて全部食べるのか？どれも美味しいんだもん。あ、キリト、あれは何？また何か見つけたのか？あれはリンゴ飴だな。懐かしいな、昔はお祭りに来るとすぐがよく食べてたっけ。へえ、リンゴ飴って言うんだ。ねえキリト、これも買って。ちゃんと全部食べろよ。はーい、店主さん、リンゴ飴一つちょうだい。はい、300ユーロです。しょうがないな。ほらストレア、落とさないように気をつけて持つんだぞ。そうだな、現実のお祭りをそっくりそのまま移動させたみたいだよ。私はキリトたちがいつも言ってるリアルの情報はよく調べてるんだ。でも実際に見たり感じたりすることはできないから、お祭りに来られてすごく嬉しいんだよ。そっか、やっぱりストレアを誘ってよかった。私もキリトと来られてよかったな。お？どうしたんだ？おかしいな、全然なくならないよ。ストレア、もしかしてリンゴ飴をずっと舐めてるのか？うん、飴って舐めてると小さくなっていくものだよね。リンゴ飴は名前に飴ってついてるけど、周りを飴でコーティングしてるだけで、中身は生のリンゴなんだ。そうだったんだ、道理でなくならないわけだね。ストレアにとってはここにあるもの全部が未知の体験だもんな。はあ、お腹いっぱいになっちゃった。もう食べられないや。やっぱり何も考えずにあれこれ頼むからだろ。じゃあこのリンゴ飴はキリトにあげるね。ストレアが今まで食べてたやつとか？うん、捨てるのもったいないじゃない。さっきから私ばっかり食べてて、キリトはお腹空いてるでしょ？確かにお腹は空いてるけど。じゃあちょうどいいじゃない。はい。ああ、ありがとう。ストレアは悪意がない分断りづらいな。まあ、何にせよ喜んでくれてよかった。お祭りイベントの終わりまでまだ誰を誘うか。